My name is Esther. Welcome back to my channel. We're here with another video of Tomo-chan is a Girl. We're watching episode 4 today. I am just wanting to keep watching this anime. It's just been really, really fun and really, really cute and just enjoying this lovely anime. And I can't wait to see more with all of y'all. Last episode was really, really cute. And I can't wait to see more of Tomo and Jin's relationship, how it's going to develop. So let's get started with episode 4 of Tomo-chan is a Girl.おはよう、みすずちゃん。いい朝だね。おはよう。やった。今日は無視されなかった。あなた。誰だったかしら。クラスメイトの田辺です。みすずちゃんって全然笑ってくれないんだよね。無表情もいいけど、どうしたら笑ってくれんのかな。何言ってんだ。あいつよく笑うだろう。うっそ。むしろいつも笑いながら話しかけてくるぜ。憎たらしいやつだ。マジでいいな。やっぱ幼馴染は違うな。なあ、軍道はよく笑うよな。そうか、私はあんまり見たことねえけど。田辺君、シャーペンって結構尖ってるのよ。賢明な判断ね。あ、そうだ、みすずちゃん、面白い話があるんだけど。Wait, why didn't she? みすずちゃん、どうしたら笑ってくれんの？ああ、あれは笑わせようとしてたのね。田辺君、私のことが好きなの？え、あ、大好き。なら茶化さないで真剣に来なさい。そうすれば笑って振ってあげる。お前、純の前だとよく笑うらしいじゃねえか。ってことはもしかして。 It's not the smile you're thinking about, Tomo. It's like smirking, not smiling. 考えようによっては好きと言えるかもしれないわね。私も女子に抱きついたりしてえな。トモ、あなたついに。え、ついにってなんだ。友達とベタベタ抱き合ったり手つないだり、そういう女子っぽい付き合いをしてみてえんだよ。試したことはあるんだ。仲良くなったらタイミング見て肩組んでみたりとか。けど私がそういうことすると仲良かったやつがみんなよそよそしくなるんだよ。なんでだ。その人たちも気の毒だわ。そういえば私らってもう10年以上の付き合いだよな。ええ、母親同士が幼馴染だから生まれた時からの付き合いらしいわ。覚えてないけど。私らもそろそろさ、そういうのあってもいい時期だと思うな。時期一回やってみようぜ。痛くしねえからさ。たーまちゃん、なんだよ。ギューってしたいんでしょ。え、ミスズだな。いいのか。いいよ。じゃあ。なんじゃこりゃ。細くてふわふわでいい匂いで、これが女子。キャロルが特別ってことは、他の女子はどんななんだ。三船もなかなか女っぽいな。いきなり何すんだよ。小川はどうだ。何がだし。トモちゃん、一緒にやろうよ。トモちゃん、おはよう。おCarol's so cute. Oh, Misuze, hiya, se. Ohayo. Aitsu, kyou, kigen waru sou da na. Uh-oh. Is she jealous? Misuze-chan wa nande okotteru no? Kino, atashi ga joshi ppoi tsukiai o shitai tte itta ato, anna kanji ni natta youna. Kedo, sonna koto de okoru youna yatsu janeshi na.
私かもしれない。ごめんなさい、うん、私ね、嬉しくなるといつも失敗しちゃうの。ともちゃんも困ってたかな。自覚はあるのね。ごめんなさい、嫌な思いをさせたわね。私が個人的に気に食わないことがあって、あなたに当たってしまったの。そうか、なんかお前やけに素直だな、うん、だって私子供じゃないもの。なんかあったのか。昨日あなたが従っていたスキンシップ、少しなら付き合ってあげてもいいわよ。マジで？なんだよお前、興味あんなら最初から素直にそう言えよな、うん、私ら親友じゃねえか。思いのほか不愉快だわ。このまま締め落としてやろうか。何言ってるのよ。あっちはあなたを意識せずに無駄にベタベタとくっついてくるんだから、あなたから抱きついたって全く問題ないじゃない。は？まさか今まで気づかなかったの。No, she has not. I feel like June would get flustered. いた、ジュン。よーし、言ってやる。お前な、高校生にもなってそういうのすんなよ。はあ、お前だっていつも私にしてんじゃねえか。俺そんなことしてるか。お前っきりしてるよ。じゃあしてんのかもしんねえ。俺からはいいんだ、お前からはなんかダメだ。 Why not? うるせえな。やっと起きたか。相変わらず朝弱いのな。うわあ、お前まだそれやで何してんだ。おやつさんにお前を運んでこいって言われてる。いいから出てけよ。ちょっとあんたたち、朝から何を騒いでんだい。私まで起きちまったじゃないか。ああ母ちゃん、ごめん。はよっす、おばさん。あけみた、うん、だろうが。すみません、そろそろいいか。おばさん、どういう意味だい。そういえば、おやすさんは一緒に飯食わないっすね。ああ、あいつは相変わらずさ、寝るのも食うのも全部道場の方で、おもやにはほとんど顔出しゃしない。長いことほぼ別居状態だよ。一緒になったってのに、未だに照れくさくって私の顔見られないってどういうことだい。あんなヒグマみたいな図体して乙女か、はあ、また始まった。稽古に遅れてくるとはどういうつもりだ。貴様ら覚悟はできているんだろうな。悪いね、ゴロ。私が足止めしちまったんだ。オッケーな。He's so shy around his wife. だから倒れたね。女にデレデレする男ってのはカッコ悪いのか。そりゃカッコ悪いだろ。だよな、俺もそう思う。けどいざという時は母ちゃんのこと守ってくれんだ。学生の頃から親父、母ちゃんのピンチには真っ先に駆けつけたらしいぜ。そうか。今日は二人で食べてる。そうかなと思ってたけど、やっぱりそうなの？え？やっぱお前と二人だと落ち着くな。その頭のなんだ？落ち着くことあるか！お待たせ、キャロル。呼んじゃうのね。呼んじゃった。君も？グンドウ・ミスズです。はじめまして。こちらこそ初めまして。キャロルさんとは何というか、一応友人ということになってます。ありがとう、キャロルのことよろしくね。ああ
あなた相当だったのね。そうみたい。いただきます。キャロルは僕にとってとても大事な存在でね、小さい頃からずっと一緒にいて、例えるならそうだな、大切な妹みたいな。こういうこと言うんだよ。なるほど。Oh, but Carol's like, I see you as a man. Ah, ah. I'm going to go. I don't want to hurt the general. Ah, I got it. Tomo is different, but you're not a woman, are you? Of course. Today's what? Ah. Huh? You can't do it. What? Oh, I'm sorry.これで私どうしたらいいと思う？そうね。とりあえず、もっと真剣に生きて。わかった。ん？今、ちょっといいか？小川が男に言い寄られてる？そうみたいなんだ。お前、可愛いもんな。よかったじゃねえか。かわ、よくないし。言い寄ってるのは合コンで知り合った。合コン？お前ら合コンとかすんのか？すげえ。今そこ関係ないし、人数合わせでいただけだし。相談相手間違えたかな。で、なんか問題でもあんのか？それがうちの学校の3年で怖い人たちのリーダー格みたいな人でさ、特に女癖が悪いって有名なんだよ。真面目に付き合う気もないのに、いろんな女の子に声かけまくってて、断った子が後でいろいろ嫌がらせされたって話もあって。クズ野郎だな。小川はその気ないって言ってるんで、もう絡まないでもらっていいっすか？はあ、誰お前つか女？女だったらなんすか？ええー、でっかないわ、興味ねえから引っ込んでてよ。こいつ何本おる？何本ってなんだし。頼むから穏便に。小川ちゃん、強そうなお友達連れてきたね。なんか勘違いしてるのかな。I wanna punch him in the face. And are you sure he's a 30 year? He looks like he's like 40. ごめんなさいだし。とりあえず俺に恥かかせたってことは覚えておいてね。おい、こっち向け、クズ野郎。あれ、まだいたの？何？後ろから封印すんのもどうかと思ってよ。手加減はしてやる。何言ってんの？Yo, one shot。我慢できなかった。あんなことしたらやり返されるんじゃないのか？だろうな。何、落ち着いてるし、早く謝った方がいいし。大丈夫だ。女一人相手に男五人ってマジかよ。マジ下水よな、お前。嫌いじゃねえけど。うるせえ、あいつを女と思うんじゃねえ。力はゴリラ並みだ。言い過ぎだろ。覚えてろよ、穴かけのデカ女。確か名前は相沢っつったか。よし、行くぞてめえら。あのゴリラ女、思い知らせてやる。だ、大丈夫か。いきなり何してくれてんだ。つか誰だよてめえは。一年か。一年 A 組、久保田純一郎。覚えなくていいっすよ。お、来たな。やんのか？すみませんでした。あ？はあ？なんだったんだあいつら。私そこまでやってねえはずなんだけどな。みんな傷だらけだったし。ああ。え？お前はなんで怪我してんの？転んだ。そっか。つうかお前って中学ん時からよく転ぶよな。ほっとけ。骨を折らねえようにまた煮干しのおにぎり作ってやるからな。おちゅうな。
Alright, that was episode 4 of Tomo-chan is a Girl. That was so cute. I love how the relationship with June and Tomo is developing. I love it. Like, June is like slowly showing a little bit of his feelings, and Mizuzu as well. I feel like she is kind of like showing a little bit how she feels towards Tomo during like certain things, especially when it's like a girl to girl like friendship kind of thing that Tomo is not giving as much to Mizuzu, and Mizuzu is like showing, you know, I actually would love to have you be more open to me, be more girly to me, you know, because we're best friends and stuff, and we've been friends for so long. But yeah, this episode is so cute. I love this anime so much. I wish I had known of this anime a lot sooner, guys. But yeah, thank you again for watching with me. You guys know how to support me. Please like, comment, and subscribe to the channel, and I'll see you guys in the next one. Bye bye.